ちは、ガスマスクです。今日はツイステッドワンダーランドのプレゼント企画の抽選をしたいと思います。ちょっと待って、カメラが7メートルよ。 OK で、総勢20人の方が応募してくれました。ありがとうございます。でね、今ね、紙に書いて抽選していくんですけど、一番人気なのがオクタビネルが、1,2,3,4,5,6 人応募してくださいました。ありがとうございます。で、これをね、今この名前が一人一人書いてあるんですけど、これを折ってこう、こんな風に何も見えないように、全部6個で、この中に入れます。ちょうどいい箱がなくて、これしかなかった。へい、こんなもんかな。じゃあ引きます。まあ私はどれかわかんないんで、ほっ、さあ誰かよっ。あっ、ん、空屋さんが、オクタビネル当たりました。おめでとうございます。字汚なちょ、分かんなくなっちゃうから書いときますオクタ、オッケー。この紙で書くと、このペンで書くとにじんじゃうからね。ね、これはこちょいとか。あ、そうそう。で、一人、どれでもいいっていう方がいて、どこだ？あ、これだ。プリンプリンさんがね、どれでもいいとおっしゃるので、どこに入れようかな。あんまり競争率、ただでさえ競争率高いところには入れたくないなと思って。で、次。2番目に多かったのがハーツラベルで4名。ありがとうございます。で、それがこれかな ?4 人。じゃあ折ってこう。サクサク折ってこう。はい、オッケー、4つ終わりました。ポイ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 、ほっ。で、ハーツラベル引きます。はい、さあ誰か。あ、ななみさん、おめでとうございます。ハーツ、あまりね、フルネームで書くと長いんで、
ハーツラベルよ、お願い、おめでとうございます。噛んだ。はい、次で、これこっちは言っといて、で次が、ポモフィオーレが3人、これか、3人です。意外、なんか少ないのか、応募数自体が少ないのか多いのかよくわかんないんですよね。プレゼント企画っていうのをするのも初めてなんで、もっとね、少ないかなって思ったんで、ありがたい。はい、OK。 3つイン。はい、いきます。ポムフィオーレ。あ、ちょっと待って、ちょっと待って、2個出ちゃった。はい、もう一回。はい、いでよ。はっ、ミニミニさん、おめでとうございます。ミニミニさん、ポムですね、ポムフィオーレ。このミニミニさんの名前を見たときに、お部屋探しはミニミニでっていう出てきたんだよね。はい、次、ディアスモニアが3人です。はい、3人。さあ、誰が出るのか。出してなかった。はい、いくよ。ちょっと待って。はい、さあ誰か。あ、のりのっちさん、リアソムニア当選です。おめでとうございます。ディアソムニア、映ってるかな、鉛筆で書いたから字が薄すぎる。で、こっからなんですけど、このレンツガキさんっていう方とセレナさんっていう方が、セレナさんがイグニハイドで、レンさんがサバナで、一人ずつなんですね。で、どうしようかなって。で、このプリンプリンさん入れて、ちょっとバトルしてほしいんですけど、どうしようかな。考えときやって話ですよね。まあ、とりあえずおろう。しよっかな。3ついっぺんに入れてみる。3ついっぺんに入れてみて引いてみる。引いて、はい、あ、プリンプリンさん出ちゃった、ごめんなさい。ダメだな、ちゃんと考えないと。
あれ？あ、出すの忘れてた。OK、この3つ。こっちがプリンプリンさんで、こっちがレンさん。あ、違うな。セレナさんとレンさんで一回やって、どっちか出た方が確定で、出なかった方がプリンプリンさんと対決してもらうっていうことにしよう。さあ、確定でもらえるのはどっちか。はい。せいや。あ、レンさん。いや、レンさんはサバナクロ確定です。おめでとうございます。このプリンプリンさんとセレナさんが最終的にバトルするということで、はい、ほっ、あ、プリンプリンさんが、じゃあイグニハイドです。もう一回当たった人最初から読み上げていきます。まずオクタビネル、ソライアさん、そう、ハーツラビュルがナナミさんで、ポムフィオーレがミニミニさんで、ディアスムニアがノリノチさんで、サバナクロウがレンさん、最後イグニハイドがプリンさん、プリンプリンさんで決定です。おめでとうございます。で、発送の仕方なんですけど、まあ、これが取り終わったら、いや、取り終わったっていうか、まあ、アップロードしたらメール送ります。で、まあ、そこからね、配送方法とか決めていきたいなと思うんですけど、こうやって濡れたらやばいんでジップロックで濡れないようにちゃんと保護してから輸送します。こんな感じ。今ね、ちょこっとずつ梱包の方はしてるんで、そんなに時間かかんないで送れるかなと思います。では、20名の方、ご応募ありがとうございました。おめでとうございます今の間は何では、当選した方にはメールで、当選できなかった人申し訳ありませんでした。またね、なんかできたら、なんかやりたいなとは思ってるんで、その時また見てくれたら嬉しいです。で、今星に願いをのイベントで、9月の半ばから5章が配信されるんですよ。いや、知ってるよってねでは動画終わりたいと思います。バイバーイ。